しょ。ナイスコール。Why am I trying? 仮免本免許も取ったんですけど、合宿免許だったので、筆記の試験と適正検査をなんか受けないといけないです。だかな。どれだっけ。Which one was my train? 18時40分発大垣行きは8番乗り場から発車します。電車は4両で到着します。足元白色三角印5番から8番で2列に並んでお待ちください。お客様にお願いします。So 7 minutes. スマートフォンなどを歩きながら操作することは走行中の列車との接触や線路への転落の恐れがあり極めて危険です。歩きながらの操作はやめてください。近所じゃないんですけど、でもちょっと近くにあります。The local train departing at 1840. まもなく8番乗り場に18時40分発普通大垣行きが4両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。8番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。 This is 米原滋賀。8番乗りはご注意ください。8番乗りは西側から普通電車大垣行き到着します。大変危険です。足元黄色い点字ブロックまでお下がりください。恋バナはみんな若くて全然しませんでした。はい、あゆみ。Thank you so much for the follow. Hopefully we can sit down. Hope so.
前原を出ますと、サメがい、大皆ヶ丘、柏原の順に終点の大垣まで各駅に停車をいたします。あと3分ほどで発車をいたします。ご利用のお客様はご乗車になってお待ちください。よし。グッジョブ。はいどうぞ。No, I hit my elbow. Yeah. ご案内いたします。無料の列車は18時40分発、普通列車大垣行きです。前原を出ますと、サメがい、大宮ヶ丘、柏原の順に終点の大垣まで各駅に停車をいたします。普通列車大垣行き、まもなく発車をいたします。ドア付近のお客様の閉まります。ドアにご注意ください。Yeah. Follow me. 8番乗り場、普通電車大垣に発車します。ドアを閉めます。ご注意ください。柏原の順に終点の大垣まで各駅に停車をいたします。列車の4両編成です。車内は禁煙です。お手洗いの設備は前から2両目と一番後ろの車両の2カ所にございます。お客様にお願いいたします。発車間際の駆け込み乗車は大変危険です。おやめいただきますようご協力をお願いいたします。携帯電話のご使用はマナーモードに切り替えるなど、周りのお客様
たり見かけられた時や不審な荷物を発見された場合は車掌または駅係員までお知らせください。緊急を要する場合には車内の SOS 表示のある非常ボタンを押して乗務員までお知らせください。なお非常ボタンを押されますと列車は急停車いたします。ご注意ください。各車両後ろ寄りに優先席がございます。お年寄りやお体のご不自由な方、ヘルプバンクをお持ちの方、妊娠されている方や小さなお子様をお連れのお客様に席をお譲りいただきますようご協力や思いやりのお声掛けをお願いいたします。本日の担当乗務員は運転士足立、車掌は深尾です。終点の大垣までご案内いたします。次は鮫貝です。This is a local train bound for Owaki, stopping at all stations. 新型コロナウイルス感染症拡大防止のため、手洗い、アルコール消毒やマスクの着用などご協力をお願いいたします。政府からのお願いです。自宅通勤やテレワークによる混雑緩和、車内では会話を控えめにしていただくなど、感染防止にご協力をお願いいたします。出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。